いてる。皆さんこんにちは。こんにちは。今日は腰痛解消のストレッチを行っていきます。腰痛は大きく分けて2つあります。どちらのパターンに当てはまるかしっかり確認してストレッチを行っていきましょう。皆さん一緒にやってみよう。それではまず腰痛は2つのタイプに分かれるのですが、皆さんはどちらのタイプかまずチェックをしていきましょう。まずは骨盤前傾型。1つ目、お尻が出ている。2つ目、長時間の歩行でふくらはぎや太ももの前側が張ってくる。3番目、姿勢が悪い。4番目、前屈するのが苦手だ。5番目、電車で立ちっぱなしだと腰が張ってくる。6番目、下っ腹が出ている。今の項目に当てはまる方が骨盤前傾型の腰痛です。その方におすすめのストレッチが4つあります。1つ目はハムストリングスのストレッチ。2つ目は足の裏側のストレッチ。3つ目が腰のストレッチ。4つ目が体側のストレッチ。骨盤前傾型の腰痛の方は背中が強くお腹が弱いですので、体の後ろ側を中心にストレッチをしながら骨盤周りを緩めてください。次は骨盤後傾型の腰痛です。チェック項目は以下の通りです。1つ目が猫背。2つ目が階段の上り下りで太ももの前側から膝にかけて張ってくる。3つ目が振り向き動作がスムーズにできない。4つ目が長時間椅子に座った状態からスムーズに立ち上がれない。5つ目がパソコンなどデスクワークで首から背中までが張ってくる。6つ目がショルダーバッグをかけると首から背中までが張りやすい。今の項目に当てはまる方は骨盤後傾型の腰痛です。骨盤後傾型の腰痛におすすめのストレッチは次の4つです。1つ目が背中のストレッチ。2つ目が腰のストレッチ。3つ目が股関節のストレッチ。4つ目がお尻のストレッチ。骨盤後傾型の腰痛は腹が強く背中が弱いタイプになります。ですので体幹部分と体幹部分につながる筋肉をしっかり緩めてあげてください。今日のポイント、自分の腰痛がどちらのタイプか知っておくことにより、また腰痛解消につながると思いますので、ぜひまずチェックをしてみてください。それぞれのストレッチを左右約10秒間行ってください。皆さん一緒にやってみよう。